橋元吉氏妃。高橋元吉、1893年から1965年は市内本町一丁目に生まれた。家業は書店であった。前橋中学校卒業。大正初期から萩原朔太郎、武者の小路実篤、千家元麻呂、高村光太郎、尾崎、牧八などと、交わり試作を続け、刺繍、演帽、漢詩、やりずなどを刊行した。晩年、高橋元吉詩集によって高村光太郎賞を受賞。碑面の詩、無題は昭和8年の作。詩碑の設計は友人であった彫刻家、高田博敦氏が当たり、昭和41年5月に、建立された。なるほど。高橋元吉さんですね。はい。未来。昭和8年の作。高橋元吉さん。ああ、すら遠く流れ去る。川のごときものあり。水をかすめつつ飛びゆく。鳥のごときものあり。ああ、すら遠く流れ去る。川のごときものあり。水をかすめつつ飛びゆく。鳥のごときものあり。高橋元吉さん。なかなかいい詩だと思いますよ。柳原の放水路です。こんなに水が滴っていますね。へえ。すごい量だね、水の。アルガムかな。まあ、5羽いますよ。単なる魚とかいるのかね。一夜飛び上がったね。いやー、鯉の滝登りながらね、カモの滝登りですね。どうするんでしょうか。また降りちゃうんでしょうかね。降りちゃった。降りちゃったね。相変わらずゴアですよ。なかなかね、これね、水がね、速いから大変かもしれない。あー、飛び出した。あー。